行中の皆さん、11月12日という日は、東トルキスタン共和国の独立記念日でもあります。今年は東トルキスタン亡命政府がこの聖なる独立記念日を世界各地での同時祝うこととともに、世界各国からの救いを求め活動を行うよう呼びかけてました。そのため私たち在日東トルキスタン国民協会は11月12日首相官邸前でこの活動を行っています。侵略国中国が東トルキスタン国民に対して行ってきた非人道的な弾圧とともに、何百万人という罪のない人間を逮捕し、非人道的な人口制限、強制収容、臓器売買、知識人は投獄、処刑、歴史的な建物は破壊され、人々の信仰を禁止されてきました。それに数十万人というウイグル人の少女たちを強制的に中国人男性と結婚させられ、性的な奴隷とさせられ、人身売買、強制労働、人々の富と財産は侵略国中国政権に没収され、資産家は投獄されてきました。侵略国中国が2016年から東トルキスタンで大規模な絶滅的な強制収容所を設置し、数十万人以上の子どもたちを親から引き離し、侵略人の中国人による集団洗脳教育をさせられ、数百万人の罪のない東トルキスタン国民をさまざまな理由で逮捕されています。私たち東トルキスタン国民はこのような非人道的な弾圧を強く反対します。日本国はアジアの民主主義と自由、人権を守ってきました。私たち東トルキスタン国民は日本政府にいくつのお願いはあります。1、東トルキスタンを中国侵略国が占領された領土であることを認識してほしいんです。2つ、侵略国中国が東トルキスタンでウイグル人を中心に行ってきていることは21世紀でのジェノサイドであることを認めてほしいんです。3つ目、日本政府をはじめ世界中の民主主義を守っている国々から東トルキスタン国民の民主的な人権、人間としての尊厳を守ってほしいんです。4つ目、日本政府もアメリカ政府と同様、ウイグル人人権法案を出してほしいんです。東トルキスタン問題は過去も国際問題であったように、今も国際問題であります。侵略国中国が作った傀儡が言ってるような侵略国中国の国内問題ではないです。だからこそ歴史的な証拠を尊重した上、
日本政府をはじめとする国際社会が責任を持って東トルキスタン問題を正しく解決してほしいんです。最後に、私たち東トルキスタン国民にさまざまな活動のチャンスを与えてくれた日本政府と日本国民にもう一度心から深く感謝を申し上げます。ありがとうございました。ありがとうございます。